いや、こんなに厚揚げ入ってて、これハンバーグとして大丈夫かな。豆腐が入ってるんだっていう感じがしないぐらい、ほぼ肉ですね。お疲れ様でーす。料理研究家、ヒロさんキッチンでーす。今日はですね、水切りなし、厚揚げで、ほぼ肉豆腐ハンバーグのレシピでーす。豆腐ハンバーグって水切りが超めんどくさいですよね。この水切りさえなければたくさん作って節約になるのにって思ってるんですよ。で、これを解決する方法は厚揚げを使います。で、厚揚げを使って崩して混ぜるだけで水切りなしなのにもうほぼ肉を食べているかのような豆腐ハンバーグが作ることができます。それでは早速作り方を見ていきます。材料の紹介していきます。卵、玉ねぎ、パン粉、塩、砂糖になってます。で、今日の主役の厚揚げとひき肉ですね。で、材料は本当に普通のハンバーグと一緒です。で、何が違うかっていうと、厚揚げとひき肉、これが1対1で入ります。なので肉が半分になるので超節約になるんですね。それでは早速玉ねぎのみじん切りからやっていきたいと思います。ですね、玉ねぎみじん切りにします。なるべく細かい方がハンバーグ割りにくくなってます。で、玉ねぎは生でも炒めてもどっちでも OK です。生だとジューシーなハンバーグ、炒めるとコクがあるハンバーグですね。ここがお好みで選んでみてください。はい、玉ねぎみじん切り終わりました。そしたらですね、次はハンバーグの元の方を作っていきたいと思います。今切ったみじん切りした玉ねぎ、卵、パン粉、で、塩と砂糖入れます。これをよく混ぜます。で、この時に、お好みでスパイスは入れてみてください。僕は特に入れなくても美味しく作れるなと思ってるので、特に何も入れていないです。はい。こんな感じでしっかり混ざってハンバーグの素ができたら、牛豚ひき肉入れていきます。ここから一つひき肉料理のポイントになるんですけど、こんな感じで、ひき肉はこねません。箸でほぐすように混ぜます。で、なんでかっていうと、こねない方が美味しいハンバーグができるからなんです。はい。で、こんな感じでざっと混ざってしまえば、まずここで準備完了ですね。はい、ここで厚揚げの登場です。細かくほぐしながら入れていきます。で、細かくこうやって潰した方が、ハンバーグ食べた時に違和感がないですし、あとはやっぱ割れにくくなります。はい、厚揚げをちぎり終わりました。そうですね、もう一回こんな感じでもう一混ぜしてあげます。均一になったら、成形して焼いていきたいと思います。ですね、最後だけはちょっと手を使って4等分に分けて成形します。いや、こんなに厚揚げ入ってて、これハンバーグとして大丈夫かなって思うような量なんですけど、全然美味しいほぼ肉ハンバーグ作れるので、ちょっと楽しみにしていただけたらなと思います。ね、こんな感じで成形します。特に真ん中をへこませるとか特にしなくても大丈夫ですね。はい、それではハンバーグ成形できたので焼いていきます。はい、そうですね。まずフライパン温めていきます。から油引きます。そしたらですね、火加減は弱火。ハンバーグ入れていきます。ハンバーグって焼き加減が難しかったりするんですけど、弱火で温めるように両面焼くと美味しく焼けます。蓋をして焼いていきます。ここで一回ひっくり返します。さあまた蓋を戻して、またこのままじっくり温めるように焼いていきたいと思います。さあですね、金串刺していきます。一番厚いとこ刺して、1、2、3、4、5秒待ちます。そしたらですね、ちょっとこの唇当てて、
熱ってなれば OK ですね。そうですね。まだ少しぬるめなので、ちょっと一回ひっくり返して、もう2分ぐらい焼いていきたいと思います。はい、それではもう一回確認していきます。今度はいいかな？バッチリ熱くなってます。火通りました。はい、結局合計、今日は17分焼きましたね。それでは早速次はソースを作ってから盛り付けていきたいと思います。じゃあ今日は生姜を効かせたさっぱり和風ソース作っていきます。だから生姜少し。で、みりん。で、アルコール飛ばしたら醤油。で、少しふつふつしたら、これで火を止めて完成です。はい、完成しました。召し上がれー。ふわっふわの感じ。うまそうですね。それではちょっといただきまーす。うんまっ。もう、ほぼ肉ですね。もう全然、豆腐が入ってるんだっていう感じがしないぐらい、ほぼ肉でできました。はい。それではいかがだったでしょうか？ね、このハンバーグは焼きだけじゃなくて、煮込みもできます。で、煮込みの方法は、またこんな感じでまた概要欄にリンク貼っておくので見ていただけたらなと思います。それではですね、今日このレシピで、また豆腐ハンバーグを楽しんでいただけたら嬉しいなと思います。また、何か聞きたいことがあったらお気軽にコメント欄書いてみてください。それでは、最後までご覧いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。